マキタがもともとはモーターの会社だったって本当？世界第2位のシェアを誇る世界的な総合電動工具メーカーマキタ。1915年の創業当初はモーターや変圧器の修理・販売業を行ういわば電気機械の修理屋さんでした。当初のマキタは工業モーターが故障すると生産が止まる時代に現場へ駆けつけて修理を行う電気の町医者のような存在だったのです。単に修理するだけでなく自分たちで製品を生み出そうとなったそうです。現場で磨かれた技術と信頼が今のものづくりにつながっています。